はい、こんにちは、カズボーです。ドラゴンクエストモンスターズジョーカー3のパート46を始めたいと思います。今回はイベントクエスト行きたいと思います。まあね、いろいろ調整した後にやりたいと思います。はい、モンスター闘技場にようこそ。歓迎するはカズボー。さあ今日はどうするの？冷やかしに行くわけじゃないんでしょ、ということでイベントバトル行きたいと思います。はい、今回は何が出てくるかと。さて皆さんお待ちかね、格闘場名物イベントバトルの始まりよ。まずは皆さんご存知、我らがヒーローモンスターマスターカズボー。そして対するはレジスタンス最強のモンスターマスターにして故郷の星のモンスターバトルグランプリ王者アンセスだ。アンセス、驚いたかと言っても俺は本物じゃない。アンセスが出てきたよ。テレジアの持っていたデータから全盛期の姿を再現されたホログラムさん。だが力は本物と変わりないぞ。さあかかってこい、カズボー。ということでね、おー、マジか。それではイベントバトル第4戦レディーゴーと。これ今までのボスですね。やっぱこいつら作れますよね、絶対ね。はい、そしてね、こっちもね、作ったんですね、実はね。福招きと、あと一番下、ゼルドラドっていうのがいますね。これはディスクから取ったっていう。なんですけど。作戦で、いいかな。あ、間違えた。おっと、危ない。おっと、オートだった。はい、ベホマズ。はい、いきなりバイキルといきなりゲンショットね。なので2倍速でライドをこのね一番下で作戦、ここ命を大事にしたいと思います。それで戦います。アクランの酒、ね、5ターン賢さ下げます。ドルマド呪文暴走ついてるんですけどね、ここはもう呪文で攻めればいいかなと思いますね。一番下はメラマート、火のブレイクがついてるのでね、全部100ダメージ。100以上これいかないみたいですね、煉獄界。はい。これに休み効果があればいいんですけどね、星降りサンバ。もうそこそこ食らうんでね。この後のおたけびがね、きついんですよね。あれ、休み食らってるし。妙義。防御力弁償、これはまずい。ベタランブル跳ね返りますと。攻撃した後なんでね、休み効果あっても別にそんなに返していいですよね。アメトラ、あーこれはまずいか。ファイルハンマーだったらいいですけど。おー、オッケーオッケー。あー、この強ボディアですね。輸血と波動ついてるんですけどね、一応ここもじゃあ命を大事にします。ここもじゃあ命を大事にしとこうか。
プレッシャー休み効果はないと思いますね。レホマラーで、これでもし、あ、やっぱり来ますよね。アーザムークが攻撃をしてきても、回復できれば問題ないと思うので、落ちなければ。そうか、休み効果が切れないのか。逆風。ギガブレイク。テンション。まあ、次の攻撃につながればいいんですけどね。カウンター。カウンターで100程度か。アブトワリ。守備力下がらなければ問題ないです。ミラクルボディ。どっか1体でも倒してくれれば全然違いますよね、これね。不気味な光。あ、弱くなるか。大丈夫かな。まあ、なんとかなります。カウンターダメトラ、これミスってくれれば嬉しい。 OK、 タイラマもう大したことないと。この後の強ボディはまずいですよね。こうターンかかればかかるほど強くなっていくってことですもんね。大丈夫か、なんとかなる。これ一番最初の1ターン目だけしのげれば大丈夫だね。なんとかなりそうですけど、おたけび、これで飛ばないと思いますね。後ろの3体絶対飛ばないんでね。お、いいね、休み効果。ギガブレイク。メラマータ。あー、やっぱりちょっと強くなってますね。どっか行って一回でも飛べばいいんですけどね。ポーンって。天地の構え。逆風。これはいいとして、まあそっか、サポート使ってるからしょうがないか。なので、2体、キラマジンガと、強調フレッシュだけ、サポートで、あとは、ここはもう、戦いでいった方がいいかな。違うの、僕。かわいいですね。ベタランブ。マジンガだったら跳ね返る。あー、何かな。ここはまずいぞ、さすがに。ベタナマー。ですね、デビルバーンが来たので、この後のためと、あー、まずいか、大丈夫かな。あー、よりによって。お、よかった、よかった、よかった。危ない、危ない。今、運に救われましたね。なので、作戦で、ここは、ガンガン行こうぜ。はい、いいですね。凍結カードかかった。オッケーオッケー。ああ、なんであそこ落ちるかな。日本まず3体でなんとかなればいいけどな。煉獄火炎、攻撃メインがないないから。お、行った、1体行きましたね。ブンドルド、よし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 。あと2体ですね。この2体攻撃役と補助役が2体残ってるので、ここさえなんとかできればいけます。あー、あれ落ちたの痛かったですね、味方。落ちなければもっと楽でしたね。おそらく。ファイルハンマー、ミラクルボディ。オッケー。もう完全に完全越したことはないですね。これでもうあとは畳みかければいけるんじゃないか。あ、いった。倒しました。強いですね、これね。勝負あり、勝者は、カズボウ、皆さん、彼に惜しみない拍手を。まあ、最初の一旦のあの、アーザムークのね、あの、休み効果全体さえ防げればなんとかなりますね。兄貴である俺を超えたか、悔しくもあるが、喜ぶべきことだな。最強のモンスターマスターと呼ばれるのは、これからはお前こそがふさわしい。こいつはテレジャーが用意したご褒美だ。とっておけ、カズボウ。霜降り肉5個。今日はなかなか楽しいバトルだった。またいつか勝負しようぜ。約束だ。やるわね、カズボウ。見応えのある勝負だったわ。
健闘をたたえてご褒美をプレゼントするわ。いいですね。このコイン結構重要ですよね。次のイベントバトルに参加できるのは午前0時。ということでね。結構きつかったですね。アンセス。あれは、まあ、攻略法としましてみんな強ボディなので、まあね、一旦ね、だんだん強ボディで上がっていっちゃうので、凍てつか波動、今スキル、ゼルドラドがついてるのでね。それ、効果がだいぶ大きかったですね。あと、アーザムークがスピード速いので、もう一番最初に先手でみんな休み効果のある、おたけびとか使ってくるので、あれをね、防げれば回復ができるので、なんとかね、一旦目であいつが攻撃して、星降りのサンバで全体ダメージ受けるので、それをベホマズンで回復を補いつつの、あと残りのキャラ攻撃で一番最後にベホマズンって手もありますね。行動遅いに技として。ってやり方もありますね。なのでね、またその都度その都度、戦い方違ってくると思いますので、まあこのイベント読んで、戦って実は負けてるので2回目なんですね。なので分かったっていうのですね。まあそういうあれもあったんですけど、まあなんとか勝つことができました。まあ強敵でしたね。なので今後第5戦目いきたいと思います。ではご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。